アウトドア気分でまずはじめに、息子くんがどこからか拾ってきてくれた棒っきれを加工。気分ってことはアウトドアではないんだ。ドアから1メートルぐらいのお外でやります。こういう時期だからな。言い忘れてたけど、今日作るのはバウムクーヘンです。去年今年と使うタイミングを逃した着火剤を次々に放り込みます。良い子も悪い子も決して真似しないでください。そして余っていた着火剤をまだまだ投入。自然素材でエコな今流行りの着火剤。火の勢いだけすごいことになってきた。調子に乗っていることろうお嫁さんに見つかったて、火の番の仕事を解任されたので、バウムクーヘンの種の準備。今回使うのはこのパンケーキの素。簡単なタイプで水を混ぜるだけで使えます。なかなかアウトドアに向いているタイプだな。ベテラン視聴者さんは覚えている人は覚えているかも。実はバウムクーヘン作りは初めてではなく、今回で2回目。そうだったかな。炭火では時間がかかるだろうと考え、アウトドア方式の作り方を、家のキッチンでやりました。やった結果、やっぱり大変だというのが分かったので、それ以来やってませんでした。どうしてまたやる気になったんだ。炭火でやったら本当に面倒なのか、確認するためです。暇なのか、おっさん。暇ではないけど、基本的にこの動画は気になったことは片っ端から、挑戦していく動画だからね。言われてみれば、敵はともかく、何でもやっている感じはする。前回の結論は、バウムクーヘンを作ると、作るのにかかりきりになって、気になるあの子と仲良くなるチャンスが減る、でした。バウムクーヘンの結論じゃない。こういったものをアウトドアでやる場合、大体女子に喜んでもらうためにやることがだからね。喜んでもらうことはいいことでは。漏れなく下心が付属しております。なるほど。バウムクーヘン、最初はちくわっぽかったけど、今はなんだか漫画肉みたいになったわね。一応できてる感じはするな。バウムクーヘンの由来通り、年輪っぽくはある。できたな。手作り感あふれるバウムクーヘン。味の方だけど普通にパンケーキで、甘さが足りませんでした。食べるときは蜂蜜やメープルシロップ、生クリーム、バターなど、パンケーキにかける甘いものをしっかり準備することをおすすめします。大好評とはいかなかったか。底辺のおっさんが長年頑張った結果全く上達しませんでした。何その今時の漫画みたいな、あらすじを説明するようなタイトルは。動画を最後まで見なくても結果がわかるようにしといたぜ。多分ね、視聴者さんは見る前から結果を知っていると思う。マジかよ視聴者さんって超能力者だったのかよ。そうなのかもしれないな。だったらこの動画がいつ頃から、再生数が上昇傾向になるか教えてほしいぜ。そんなこと知って何になるだ。将来の収入を当てにして、この動画に大型の資金投入を思いついたぜ。ヤフーニュースの経済欄の隅にある、倒産情報みたいな流れだな。この動画の未来はともかく、熱焼き卵は弱火の甲斐あって、表面は綺麗にできてるんじゃないか。弱火パツワーがすごいんだぜ。ああ、熱焼き卵か。弱火パツワーがすごいけど、おっさんは弱火パツワーを打ち消すスキルを持ってるんだぜ。なんとか角材で形を整えようとしているな。角材で成形すればうまくいく。と思っていた時期が私にもありました。外見がこれなら、あとは中身の薪の綺麗さに期待するしかないな。すでにヤバさを醸し出している外観だな。先週よりひどいな。薪を安定させるために卵液が減っているな。おっさんのビビり具合が見事に悪い方向に出てるぜ。それじゃお弁当の中身を見てみるぜ。できれば見ているだけじゃなくて、おかずの名前も教えてほしいです。ふふ、欲しがりさんだな。今回は特別だぜ。ありがとうございます。右から来週はもっと強火でやりたい厚焼き卵、人参グラッセ、フランクフルト、スライスキュウリ、上の段ご飯の上に、ゆかりさん。最後に冷凍コロッケとシャインマスカットだぜ。味に方はどうだったかな。感想はお嫁さんで、意外にキュウリが美味しかったそうだぜ。本当に意外だ。今日はピザ窯復活。おお。というわけではなく、弟さん家族がピザ窯を使いたいとの連絡があったので、ピザ窯の掃除をしています。
それでもピザ窯が活用されるなら良いとは思いますある。そしてピザ窯のもう一つの準備費を起こし、基本的に弟さん家族が来てピザ窯でピザを焼くだけの状態にしておきます。週内で2回も炭火起こし、アウトドア動画のようですある。かなりドアに近いけどアウトに入るので、まあアウトドア動画ではある。ちなみにピザ窯の稼働は約3年ぶりです。視聴者さんからはご指摘を受け続けてましたが、おっさんからは忘れられた存在でしたねある。一応おっさんもカレーナンを作ろうと思っていたり、こんな感じで用意したドクロ型炭とデスソース使った地獄のピザを作ると思ったり、いろいろ考えていたけど特に行動はしませんでした。きっとたくさんの計画が消えていったのですね。まあおっさんだからね。撮影してくれた写真です。確かにいつものおっさんとは違う撮影方法ですねある。子供さんたちも喜んだそうです。ビクトリーではありませんが、ピザ窯を掃除した回はありましたねある。次は何年後だろう。皆さん、あ、はい、パスタを茹でることがありますよね。はい、茹でます。そして食べます。そうだね、食べるよね。もちろん食べるつもりで作ったものの、余ってしまうパスタってないですか？あ、あったような気がします。そんな時におすすめしたいのが、おっさんの実家パスタ。実家の味ですか？おっさんの実家ではパスタは茹でた後、バターかオリーブオイルで炒めて、軽く塩コショウをかけて仕上げるらしい。初めて聞いた食べ方です。そう、実は特殊だった。でもこのやり方は、余ったパスタを翌日に食べたりするのにおすすめで、アルデンテではなくなっていても、美味しくパスタを食べられるからおすすめなんだよ。残さないのはとてもいいことだと思います。そうだね。ということで今日は、おっさんの実家式パスタでした。あ、お弁当ではなかったんですね。はい、今日は単なるおっさんのお昼です。美味しかったですか？食べ慣れた実家のパスタと、お嫁さんが作ったミートソースでとても美味しかったそうです。よかったです。うん、よかった。はい、ここまでのご視聴ありがとうございます。ありがとうございます。コメントの書き込み、チャンネルの登録、マイリスの登録もありがとうございます。ありがとうございます。さらにタグ登録、商品登録、宣伝、ツイートも、ありがとうございます。ありがとうございます。それでは、皆さん、ありがとうございます。すいません。大丈夫、大丈夫。もう一回やってもいい。お願いします。では、もう一回、せーの。それでは、いってらっしゃーい。すいません。大丈夫、大丈夫。次に行こう、次。